これはね、ずっとね、相川翔さん専用銃なんです、うちでは。だから、相川翔さんがその後、いろんな作品でご一緒したんですけども、ずっとガバメント。で、ずっと 1911A は。これはね、実はね、僕、模範でね、これ僕が作ったんですけど、これはね、電気メッキなんです。ほら、綺麗でしょ。ちゃんとね、刻印もね、ラジ刻印になってるんですよ。ガチャガチャ動かすのね、全然こう、剥げたりしない、僕の趣味で作ったやつです。誰にも貸しません。はい、とっちーチャンネル、よーい、スタート。バー。どうも、とっちーです。びっくりしたんですよ。実は、YouTube とっちーチャンネル、今回で動画100本目なんですよ。全然気がつかなかった。で、シックスカーツさん、プロデューサー、編集ですね。と、何かやろうかと言って、動いてるんですけども、ちょっと間に合いそういないんで、とりあえず言い訳会が100回目になって、101回目が、100回記念ということで、来週お見せしますけども、うるさい連中が発砲シーンを見せるとか、弾着シーン見せるとか言うんで、それの、利権関係がうまくいって使える動画ってのがあるのを思い出したんです。実はですね、こういうのがあるんですよ。これはね、コインズブルースという映画なんですけども、ここ見えます？監督、土地の雪友ってなってます。これ僕が撮った映画。で、これ一応スタヤなんかでね、DVD でね、ヤクザ23食ってシリーズで、こう、ボックスで出てて、貸してたんですけども、今もまだ置いてあるのかな？一時はね、結構いい線いったんですよ。で、これは僕が撮った映画なんで、権利僕にありますんで、これはアップできるんで、これと、うんちくをね、なんとか、まとめてお見せしたいと思ってますんで、今回、100回は、とりあえずプレ100回ということで、これまで割と評判の良かったプロップガンネタをまとめて、お見せしようかと思います。ということで、とりあえず、100回記念になるのかな？プレオープン、プロップガンを勉強しよう。本物のハリウッドでハリソン・フォードが使ってるブラスターの中身もチャーターアームズっていうね45口径44口径かなの銃が入ってるんで、じゃあねハート・フォードさんの社長に見せるのにピースメーカーでブラスター作ってみないって言って、ちょっと短く切って、こっちもちょっと短く弾一発分かなんか切って、携帯しやすくて小型にしたのがバルサー PPK なんです。アメリカの銃のレギュレーションですね。あまり小型の銃っていうのは秘密で持って歩きやすくなるんで、輸入だとある規定があって、その PPK がそれに引っかかったんです。ちなみにこれはね、今僕が作りかけてる、種子島のプロップガンです。これ全部作ったんですよ。これ真鍮で、こういうとこも、こう、火皿がこうちゃんと開くようになって、でこうやって先もね、ちょっとね、戦国時代のね、ここは一応電気発火を組むために、ここだけ、ここからここだけ真鍮製なんですけども、ここにねひげがあるんですよ。ここからね、ここに端子1、2、3発端子があるんですよ。で、端子がこれで1発2発3発って、これ3連発なんで、で1、2、3、4、5かな、5個間がいて、また1、2、3っていう、こういう感じになります。1が入ってて、で、トリガーがあって、トリガーの後ろにね、これ、ここが受精点の切り替えスイッチが入ってます。この黒いやつがそうです。これ、前のグレーのやつ、これトリガーね。で、その後ろに黒いとこが、これが切り替えスイッチで、こっち側のグレーのやつは、スペーサーです。で、コードが5本出てまして、まあ、4連とマイナスで5本ですね。で、今、ここがソケットで、この先がこういうふうに、テスト強化用もついてます。で、これトリガー引いていくとね、1、2、3、もちろん丸いのがね、初期型なんです。初期型なんですけども、この出っ張ってるのは何のためにここを出っ張らしたかというとね、寒い大陸なんか行った時に、防寒用の手袋、ここ太いね、をこうはめて、こう入れた時に指が入りやすくするために、ここを大きくしたんです。で、南部教にしてもね、何回かね、いろんなとこをモデルチェンジしてまして、例えばね、ここに出っ張りがあるでしょ？これは何かというと、これ今モールドで塞がってますけど、板羽なんですよ。で、これが中に入ってて、マガジンをね、落っこちないように、カチッとマガジンキャッチをした時に落っこちないようにするための、押さえのバネなんです。
で、これはいわゆる末期型、この形になってからの銃しかついてません。ここにね、よく Q ってこれも入ってますけど、これ Q って入ってるのは何かというと、モーゼルってのはもともとね、あの、モーゼル弾っていうのがあって、モーゼル弾って何かというと、あの、ライフルの弾なんかはこう、薬莢があって、薬莢の先が少しこう細くなって、で、弾頭がついてますよね。ライフル弾。これボトルネックって言うんですけども、つまり強力な弾なんです。で、それを使う銃だったんです。ところがまあ、いろんなところに輸出したり、なんだかんだしてるうちに、9ミリルガーを使えるようにできないかということで、9ミリルガー仕様なんで、これ Q って入ってるんです。ということで、プロップガンの動画をまとめてみました。来週楽しみにしといてね。ということで、to be continued、 来週こそ100回記念の面白い動画をお見せします。ということで、はい、OK! またねー。うわー、驚いた。